ございます。まだね外が真っ暗なんですけど、今日も早起きしたので海に向かってます。いつも向かう時に朝ごはんを食べてから向かうんですけど、コンビニでねおにぎりたまたまなんだけど大きなおむすびたまたまです。いつもは違います。これとねカフェラテ飲みながら向かってます。それではまた後ほど。300メートル先、分岐を左です。分岐を左。今日はね、YouTube 始めてね、初めてこう湘南エリアに来てみたんですけど、台風で市がいつも行く千葉北がもう頭オーバーとかで炸裂してたんで、こっちに来てみたらいい感じだと思います。でもね、乗ってる人、ショートの人もロングの人も乗ってるし、いいと思う。早く行こうよ。行きましょう。この手法はね、お姉さんにね教えてもらったんだけど、今日サイドが M サイズのフィンでセンターフィンを S にする初めてのやり方やってみようかな。ちょっとなんか S サイズのフィンでしか試してないからちょっと違いが分かんないから変えてみたいんですね。どんなもんなんだろうね。違いがさ分かる女じゃないとね。
種をお選びください。めっちゃ美味しそう。美味しそうだね。ね、なんかいろんな有名な人のサインがあるよね。新町隆史とか上がる。やばいね。あ、これから開くわ。いや、蛇腹。蛇腹。いいらしい。